エルチョクロは単語の曲の一つ。1903年にアンヘル・ビジョルドが作曲したとされ、1905年11月3日にブエノスアイレスの高級レストラン、レストランアメリカにて初演された。エルチョクロとはスペイン語でトウモロコシという意味であり、由来には諸説あるが不明である。アンヘル・ビジョルド自身も歌詞をつけ、マランビオカタンも歌詞をつけている。しかし、 一番よく聞かれるのは1946年にエンリケ・サントス・ディセポロによって作られた歌詞である。この歌詞はメキシコの喜劇映画グラン・カジノのためにこの映画に出演するリベルタ・ラ・マルケの申し出により急遽作られた。アメリカではジョージア・ギプスやトニー・マーティン、フランキー・レイン、ルイ・アームストロングがキッス・オブ・ファイヤーとして英語でカバーした。日本では 岩崎宏之による編曲で、神ニートとメドレーにした楽曲が名曲アルバムで流されたことがある。単語の中でも知名度が非常に高く、世界中の様々な単語の楽団によって、いろいろな解釈のもと、インストゥルメンタル演奏も広く行われている。ありがとうございます。